どうも皆さん、カイトです。雰囲気抜群のアクションゲーム、グリムライトをご存知でしょうか？こちらは2020年8月20日に Steam、Nintendo Switch、PS4、Xbox でリリースされたゲームになります。早速、トゥルーエンドまで全クリしたんですが、ちょっとおすすめできるメトロイドバニア風のアクションでしたね。定価1980円という金額設定のためが Steam レビューでは内容を含めて賛否両論が吹き荒れる暴風雨。そんな中でも個人的には非常に楽しめたので、なぜ楽しめたのかを中心に色々とコンパクトに紹介させていただきます。では早速やっていきましょう。まずグリムライトって何ぞやって方に簡単に説明すると、美しいステンドグラスのようなアートの世界が舞台で、ガラスと思わせる場所に光を照らしながら突き進むメトロイドバニア風アクションです。言葉、文字は存在せずに世界が一体どう転ぶのかというのが先が気になるストーリーでもあります。レベルという概念は存在せずに、敵を倒しても体力が回復するだけという仕様。主人公にバフをかけていくスキルはボスを倒すたびに得得できるので、これがなかなかに楽しいんですよ。ざっくりと説明するとこんな感じです。そしてなぜ楽しめたのかというと、現在 Nintendo Switch のみ 80% オフでの390円という驚愕の値段なんですよ。マジでこれが一番大きい。前々からステンドグラスっぽいフォルムだったのもあってチェックはしてたんですけど、なかなかにダウンロードする勇気はなかったんですよね。ですがこの390円の金額なら全然ありかなと。ホローナイトっぽい主人公のアクションの仕方と敵もかなり似てたのが好印象。スキル自体も増えていくことでプレイしやすくなるのも良かったんですよね。マルチエンドシステムな感じなので、1周目が 2.5 時間、そして2周目が 1.5 時間、3周目で1時間の合計5時間ぐらいでクリアできるんじゃないかなと。程よいメトロイドバニア加減に簡単な覗き、そして真相に迫る感じの雰囲気ゲームとして抜群に面白かったのがこのゲームなんですが、あとは少し気になる点をいくつか挙げます。1、自分と敵の体力ゲージ。まず体力ゲージが表示されていないので、ダメージをどんどん食らうと暗くなっていきます。真っ黒になると割れてダウンというのが体力管理になり、これが敵も同じで、攻撃を加えるとどんどん暗くなっていき破壊できると、これが見にくいです。背景と一体化して敵が一時的に隠れるようになってしまい、倒し損ねが結構あると厄介なんですよ。ほんまにいらんダメージ食らいます。攻撃を加えると体力が回復していくので、明るくなっていき生存確率高まると。普通に体力ゲージ表記が良かったなと感じました。2、謎解きが簡単すぎる。各ステージを突破するには扉を随時開放していかないとダメなんですけど、必ず開放スイッチがあり、それを破壊することで突破できます。これが見つけやすいのと、永遠にこのスイッチ破壊しかギミックがないんですよね。前回に紹介したアンバウンドワールドアパートのような反転を駆使しながらのレバー動作とか、アウトオブラインの時の簡単ながらも頭を使わすような謎解きが皆無でした。2周目3周目からは扉を開くためのスイッチの数が多くなるだけで特段変化はなかったですね。3、ボスがめちゃくちゃ弱すぎる。見た目のフォルムはめちゃくちゃ強そうなのですが、パターンが一定すぎるせいかゴリ押しで勝ててしまうのがなんとも。主人公にダメージが入ってもボスを殴ると体力が回復するので、食らいながらもゴリゴリ殴っていけるのが逆に面白かったです。でも黒い存在というボスだけは飛び抜けて強いので、なんか叫んだりして、ここはホローナイトに寄せてきたかと勝手に思ってました。こいつと戦うだけでもこのゲームのやる価値ありです。最後にまとめになるんですが、2021年12月1日23時59分まで390円なので間違いなく買いです。1980円だと損をした気分になるかもしれませんが、390円でメトロイドバニア風を体験できるのはなかなか見たことないですね。雰囲気ゲーと言われればそれまでなんですが、色々と楽しめるのがグリムライト。定価でもし買われるのであればホローナイトの方が安いです。よかったら皆さんもぜひプレイしてみてください。ボスよりもステージにイラつくことの方が多いかもしれませんよ。このチャンネルではおすすめのゲーム紹介、ためになる解説、またはパズルゲーム実況をしております。少しでも参考になった方がいればチャンネル登録や高評価をしていただけると幸いです。ではでは、またの機会に。カイトでした。